はようございます。じゃあ今日はくるくる会ですね。意外派手な系がタントとワークスですね。シャワー派手ですね。じゃあ今日はくるくる会ですよ。いつものモンキーとエイプ来てますね。あら、消しとんね。農業なんとかって書いておられた。反対側ね。ああ、モードレーシング。ちょっとカズマがおりますよ。カズマがゴミ拾いしてますね。お願いしてきます。なんか日本釣り振興会。振興会。はい。おお。筑後川の掃除をしてます。釣りばっかりしてから仕事一緒にしませんよ。
ドステップサイドステップがついたってですか。そうですか。ついたんやったですね。サイドステップ早からついとったらしいです。今頃気づいたです。ああ、後ろまで。これがついてます。あれあれ。あ、女の子。意外と綺麗な。古い車ですね。これ車かしら。セドリックって書いてあるんですね。セドリックなんでしょうか。すごい。ある。すげえね。後ろか前かわからんような感じですね。すげえですね。こうフロントガラスが。はい。ガラスを作ってる人すごいですね。ああ、前か後ろか分からんことない。ガラスがすごいです。これ買うかというと絶対買わないですけどもういいかと思って。ここで縁があったとは。当初の餃子の商品が食べる。
すごいソアラが今日初めて来られたソアラですけど、ああですね。インルームが注目でございます。前期ですね。初期ですね。一番。うお、ガバ切れか。しかも前期はシングルカムしかないので、でツインカム乗せてしかも6スローですもん。これすごかですよ。これはすごいなって。ブレーンスロットハンデル仕様。これはすごいな。青内装装前期だからそうシートパターンとかとりあえずずっとチャウスになってでシートベルトがソアラって入ってますよ。ああ、そうなったね。素晴らしい。こういうなんかストライプ模様でから前期のずっと内装ですね。こいですね、これ。こいですね、これ。前期こういう実物ですもんね。実物って言われる。濃い車は今日多いですね、やっぱ。これに繋がったっすもんね。羽がつくって言ったですね。羽がつくらしいです。仕事って言うんですよ。ピンク、青と3台ありますからね。ワンタンクラブ。それば来て。無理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 。無理無理。派手な感じですね。これは乗るときはくぐって乗らないかんですね。あえて刷毛塗りというですね、素晴らしい。
それがこの工場になってます。お肌になっていくとでしょうね。これもやっぱりハケ塗りでやってますね。シフトノブが気になるんですけど。あ、そうですか。あ、つながっちゃうから。結構つなげてないですか。また。この方ですね。俺も昔持ってましたね。これの赤を持ってましたね。まだワックスが100何万かしたのかな。新車を建てた方ですよね。そしたら1ヶ月ぐらいでからひっくり返って廃車になりましたね。早かったもんな。ギアの位置がすごいですね。